そうです、我々が騎士団ぼちぎりです。実は去年も来てます。忘れちゃった人もいるかな。ね、今日今年はもういい天気、絶好のよさこいお祭り日和ね、これが騎士団ぼちぎり、今日は鶴瀬よさこい最後の踊りになっちゃうんで、皆さんぜひともじっくり見てもらって、あとこう拍手とかね、こうブブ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 ってやってよ、バババババババってね、わかった、ね、一生懸命踊るからね、騎士団ぼちぎり埼玉県そこしかないから、あとね、来週3日4日は草加の松原団地の駅前でまたやっちゃうから、うちだ踊っちゃうから、松原団地じゃねえんだ、あそこは独協大学前、まあ独協大学前でやるんだけど、まあ皆さん足運べたら来てくださいね、行きますね、ダイ行くぜよ。
それでは参拝おめでとうございます。第直れ沿道の皆様に礼、ありがとうございました。岸さんぶっちぎりでした。